亀の宇津木岳です。今日はもう素晴らしい天気ですね。雲海が見えます。御嶽山、あれが本当は行く予定だった宝剣岳の手前ですね。ちょっと時間がかかるので今日中に帰らなくなるのでやめました。まあ宝剣岳は登ってますので、素晴らしい雲海ですね。この下に見えるのがこれがあるんですね。駒宝酒ってですね。ここは無人小屋です。砂森です。素晴らしいですね。